セッティングして、それでまあまあ演奏はもう当然なんですけど、それ終わったできたらね、そうやって運搬をするスタッフが欲しいなと思うんですけど、させていただきます。皆さん、これが和太鼓なんですけど、非常に大きな太鼓で、これをちょっと本当にこうできるのかなと、はい、思ってますが、まあ、体験なのでよろしくお願いします。では、はい、大きな太鼓は大きなバチで、大きなバチで、このバチも重たそうなんですけども、ちょっと、はい、もうちょっと重いかなと思いました、はい、でもこれをこう叩くっていう、そうなんですよね、はい、ではい、まずはですね、はい、構えなんですけれども、はい、太鼓に対して正面に取っていただいて、はい、右利きでいらっしゃいますか。はい、右利きです、はい、そしたらですね、はい、左を前に、右を後ろに、で、はい、はい、こう腰をしっかり落としていただいて、かなりの足を開くんですね。そうですね。で、はい、まあ、よこう対角線上に右足と左足と、はい、でどうしてこういうふうに立つかと言いますと、はい、叩いたらこう跳ね返ってくるんですよ、ね、はい、でそれをちゃんと きちっと受け止める、受け止める、はいはい、それを受け止めなかったら、はい、まあ、次こう取ってたらバーンと後ろに返されますので、はい、手も返されますから、はい、しっかりこう打って、体で受け止められるようにということで、こういうふうに足を開きます、はい、はい、一回はい、靴が悪いんですけど、はい、そうですね、そうです、そうです、はい、で、普通にグーッと握っていただいて、はい、場所はね、できるだけ下の方がいいですね、下の方がいいんですか、はい、そうです、そうです、はい、で普通にこう握っていただいて、手の甲を外に向けて、こう、いやいや、まあ、こうまっすぐですね、まっすぐですね、はい、はい、そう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 、はい、で、まっすぐ伸ばしてもらって、はいはい、でここが、まあ、つくかなぐらいまで前に行ってください。ここがつくかな、はい、そのまま足、はい、前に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 、そうです、そうです、そうです、で右足も少し後ろ下げてもらいましょうか、ね、そしたら腰がちょっと開けますから、はい、腰をまっすぐにして、はい、体をこの面と平行にします、平行、はい、はい、それで肩をしっかり回してドーン、どの辺を打つんでしょう、ここを支点にして、こう、ここを支点にして、はい、はい、肩を支点はこれです、肩ですね、そうですね、はい、大きく後ろから、で打った時に、打った時のこうなるので、ドンドンドンっていうイメージですね、はい、1、2、3、はい、させていただきました。先生、私ちょっと筋が悪いですね。いえいえ、難しかったです。慣れていけばね、はい、どなたでも。どなたでもできるんですか？はい、できますけども、うん、やはりね、時間もかかることですし。そうですよね。はい、姿勢とかもね、すごい、はい、大切だなと思います。やっぱりね、姿勢によってやっぱ音が変わってきますので、うん、すごく大事ですね。うん、ということは、はい、体にもいいですね、はい、姿勢体にはすごくいいですよ、ですね、はい、先生も本当にね、すごいいい体されてますけど、これやっぱりやってるからですよね、きっとね、そうですね、やはりこう太鼓が大きくなればなるほど反発も大きいので、うん、それにこう、それをね、体全身で受け止めないといけないので、うん、それだけのね、体力が必要になってますね、うんうん、でね、この番組、心と体のバランスなんですけど、はい、でこの太鼓が鏡となって自分のこの精神状態を表すというふうにさっきおっしゃってたので、はい、そういう意味ではこのバランスを取るための、今日はちょっとあの、ね、心の状態が不安定だなと思った時に、うん、やっぱこれまた精神統一にいいですよね。あ、そうですね、はい、やっぱりあの気持ちに隙がありますと、うん、
すぐ分かりますから、うん、太鼓はね、うんうん、もうバーンとこう跳ね返されて、はいはい、されますので、はい、やはりこう自分の気持ちを整えてと言いますか、はいはい、心とかから体をね、うん、整えて、うん、臨むということがこれ大事なことなんですよね、うんうんうん、はいはい、皆さん、はい、ぜひ先生のところ、松村先生のところで和太鼓体験して、はい、教室通ってください、はい、どうぞよろしくお願いします、はい